このお菓子どうしたの？それね、スーパーで売ってたの。かわいいでしょ？おー、これは猫タンスイーツ？お母さんが買ってきてくれて。お母たんが？つんちゃんすごい豪快にスンスンしてくれてるけど、お皿です。お皿。そうよ。まだ盛り付けてないよ。つんちゃんとしたことが。あしゃって、スンスンタイムスタート。進がある。ちょっとお静かに。袋から出してみました。ちょっと、今集中してスンスンしてるから、ちょっと静かにしてて。白の方がお好きですか？こっちが白ね。そして、黒ですか？こっちが黒。オッケー。どっちもちゃうんかい。何がどっちもちゃうんかいや。どっちもちゃうんかい。どっちかっちゅうたら、黒や。